皆さんこんにちは、プラハでリボです。今回の動画はですね、チェコ料理の紹介です。チェコに来たらこの料理を食べたらいいよという料理をいくつかご紹介します。そして今回はクネドリーキを使った料理をご紹介していきたいと思いますので、皆さんの旅のヒントになればいいかなと思います。ではご覧ください。さて今回のチェコ飯を食べようは、これはもうね、断然グラッシュです。こちらビーフグラッシュクネドリーキですね。このグラッシュはビーフの、パプリカを使った煮込み料理。もともとはトルコの方からハンガリーの方にやってきて、そしてトルコ語とハンガリー語のですね、牛の群れとあとは兵士たち、それをね使って作られた造語みたいです。グルアッシュグラッシュというふうに言われています。玉ねぎ乗ったりするところもあるんだけどね、とりあえずここはシンプルにビーフの塊とクネドリーキになっています。じゃあね、肉から。結構煮込まれてると柔らかいです。ここはね、単位食堂だからだいぶ簡単に作られてるけど、レストランによってね、味がだいぶ変わってきます。でもこのグラッシュは日本の方の口には合うので、ね、食べてみるといいです。クネドリッキ、このクネドリッキはこのまま食べちゃうと美味しくない。この白いまま食べても美味しくないから、ソースにつけて食べる。16世紀くらいね、ブダペストがトルコ軍に包囲された時に、トルコ兵士のためにお肉の塊を鍋で煮詰めた料理が発祥のようですね。ハンガリーではスープでも食べられますけど、チェコではこういったタイプになるわけです。ぜひお試しください。さあ、チェコに来たら食べるべき料理、今回はモラフスキーブラベッツ、モラビアのスズメという名前です。もちろんスズメの肉を使っているわけではありません。この豚肉の小さな肉の塊がスズメの形をしているかな、でもそういうふうに形をしているのでモラビアのスズメと呼ばれています。付け合わせはザワークラウトの時もあるんですけど、このほうれん草が主流、そしてクネドリーキはジャガイモのクネドリーキにしました。日本の方にはひょっとしたらライスも合うかもしれませんけど、チェコでしたらクネドリーキを選んでみてください。モラフスキーブラベツと言います。ほうれん草から。おお、ニンニクがね効いてていいです。これは癖になる、このほうれん草は。そして実際のお肉、これは日本の方には合うと思います。じゃがいものクネドリーキなので、小麦粉のクネドリーキ、まあパンのねのようなやつよりはちょっともちもちしてます。ぜひお試しください。今回の
料理ですけど、こちらです。スヴィチコヴァーナ・スメタニエ・ホースコビー・クネドリーキですね。スヴィチコヴァーっていうのはこれです。牛肉のサーロインのこと。そして生クリームがスメタナ、クランベリージャムが乗っています。相変わらずクネドリーキ、これもこのソースにつけながら食べます。これもね、いろんな野菜を使ったソースですよ。生クリームが乗ってるところもあるんだけど、ここはジャムだけです。それでは食べてみましょう。うん、お肉も柔らかくて、このソースがねうまいんです。これがね、このソース本当にうまいですよ。ちょっとね甘い感じがしますけど、これは私の好きな料理の一つです。ぜひ召し上がってみてください。ということで、今回はこちら豚肉ですね、そしてキャベツ、ザワークラウトとジャガイモのクネドリーキ、はい、ジャガイモのクネドリーキとザワークラウト、まあ、スキャベツですよね。そしてポーク、これはローストかな。ベプショクネドゼロというふうにも呼ばれます。豚肉、クネドリーキ、キャベツという呼び方もあります。ではまずキャベツから。お、柔らかい。ちょっと酸味があるこのキャベツね、お肉料理とかで胃がちょっとムカムカしてた時にはこのキャベツが最高です。そして豚肉、これも結構柔らかくなってますね。お、これはうまい、うん、なんか焼き豚みたいな感じですね。で、じゃがいものクレドリーキ、ソースと絡まって美味しいです。これも食べる価値のある料理です。今回はこちらです。トマトソース、はい、トマトペーストを使うことが多いみたいですね。まあ、トマトピューレとかね、あとはフレッシュトマトを使うこともあるみたいですけど、だいたいトマトペーストで、作るみたいです。はい、いろいろと香辛料もね入れられてます。付け合わせは当然こちらクネドリーキ、これはパンのクネドリーキになっています。ライスカオマーチカと言います。ではまずクネドリーキからですね。ソースにつけて、うん、おいしい。お肉はビーフです。だいたいね前足をね使うことが多いみたいです。柔らかくて美味しい。なかなかどこのレストランにもあるわけじゃないんですけど、探して食べてみてください。ライスカオマーチカと言います。今回のクネドリーキ料理こちらです。じゃがいものクネドリーキに
燻製のお肉が入っているというやつで、付け合わせがスキャベツ、ブランボロビークネドリーキ、プルネニーウゼニーマッセンというふうに言います。中はこんな感じです。おお、これは豚肉かなね、が入っているということですね。結構ボリュームがあります。じゃあ食べてみましょう。キャベツ、ちょっと甘めですね。美味しいです。これはなかなかどこでも食べられるわけじゃないので、探して食べていただくといいと思います。さて、くねどり記編最後かなと思います。今回はペチェナーカフナと言います、まあ、ローストダックですね。こちらダック、この皮がねめちゃくちゃうまいです。そして付け合わせは赤キャベツの方です。さらにジャガイモのクネドリーキ、だいたいどこのレストランでもローストダックはあるかなといった感じですけど、ちょっと値段はねお高めです。では赤キャベツ、赤キャベツから。これはね柔らかいし、白いやつよりはちょっと甘みがあります。これもね本当美味しいですね。ジャガイモのクネドリーキ、やっぱりもちもち感があります。はい、お肉いきましょう。お、柔らかい。臭みもないし、いや、 やっぱりローストダックうまいですね。この皮がね、皮うまいんですよ。うまい。ローストダックはちょっとお高めですけど、ぜひ試してみてください。美味しい料理です。はい、ということで今回はですね、チェコに来たら食べてみてはという、チェコ料理クネドリーキ編をご案内いたしました。どこでも食べられるというわけじゃないものもありましたけれども、クネドリーキを使ったチェコの料理7つご紹介しておりますので、ぜひ皆さんもトライしてみてください。それでは今回もご視聴ありがとうございました。また次回の動画でお会いしましょう。アホーイ。